曜は頑張らない。2月16日の日曜は頑張らない。今日は本屋さんがテーマです。先生、小さな本屋さんが好きだとおっしゃってましたが、具体的にはどこを？茅野市に小さな本屋さんがあるんですけど、その本屋さんにお願いして、僕が諏訪町病院の院長をやってた頃に、売店で本って売れるんですよ。病院の売店の中に、その小さな本屋さんの出張所みたいなのを作ってもらって、患者さん、入院患者さんとかに読んでもらいやすいような本を棚を2つ用意して、もちろん鎌田美の本が下の方に中の分かんないけど、それはじゃあ患者さんがこう喜びそうな本をセレクトしてもらって、そうなんです。すごくです。小さな本屋さんを持ってあげないと、なかなかこのインターネットの本屋さんが主流になってきてるので、持ってあげたいなと思って、この前ね、僕、大阪のね、小林書店、で、その本屋さんはさ、本が好きでさ、夫婦でやってんだけど、本屋さんだけで経営が成り立たなくてさ、奥さんは土日と祝日は傘売りに行ってね、アルバイト的なことをされてる。そう、傘売るのに奥さんがうまいらしいんだけど、それで食べて、それでも本屋さんを辞められないんだって。なんかやっぱ